これはタイヤレバーと申します。こちらはリムプロテクター。主にバイクのタイヤ交換の際に使用する工具です。ホイールからタイヤを外す際にこれをこうやってグリグリってやって、でリムの部分を保護するためにこういうのをはめ込んで、でこうやって外していくわけね。グリグリと装着の際にも使用することができる。2本組用は持ってるんですけども、実は3本あるともっと楽なんです。こちら3本なのになぜこれが2本なのかとそこがちょっとゲゼーヌってな。このリムプロテクターも3本組にした方がいいですね。そうすればもっと楽に作業を進めることができます。グリップは小さめです。でちょっと短いなので力はちょっと入れにくいでしょうな。これだとこのエッジの部分精度悪いです。でバリがありますので、このまま使用してしまうとホイールのリムを確実に傷めてしまいます。なので使用する前にここヤスリで削って、でサンドペーパーなのでツルッツルの状態にきれいに角をきれいに処理してから使用しましょう。この状態で使うと間違いなくこれ傷つけますからダメです。こういったところの処理も粗いです。なので使う前に削ってね、ペーパーなど当てて削ってツルッツルにしてから使いましょう。このグリップのここの部分がね狭くなっちゃっててちょっと力が入れにくいですね。リムプロテクターはこれ柔らかくてすごくいいです。すごく柔らかい。